はいどうも、トシです。イエーイのイエーイ。今日はですね、エンシェールズカラーバターフラッシュピンクを使って金髪と白髪に染めていきたいと思います。はい、まずフラッシュピンク、どんなお色かっていうとフラッシュピンク、はい、こんな感じのお色になってます。はい、よく見て感じで見てください。はい、フラッシュピンクです。はい、で金髪と白髪に染め比べるんですけど、こちら金髪です。はい、非常に明るいですね、金髪。はい、と白髪、はい、こちら白髪です。はい、こちら金髪と白髪に対してフラッシュピンク染めていきたいと思います。はい、それでは準備させていただきます。はい、それでは準備させていただきました。はい、こちら金髪ですと白髪、はい、に対してフラッシュピンク、はい、フラッシュピンク、はい、書いておきます。はい、フラッシュピンク染めていきたいと思います。はい、で染める時の注意点なんですけど、はい、まず毛髪を濡らしてください。濡れてる状態から塗っていきます。はい、でたっぷりです。はい、このようにたっぷり、はい、このようにたっぷり、はい、たっぷり塗ってください。はい、たっぷり塗らないとこの毛髪の内側が染まってないです。はい、ですのでご自身の髪を塗る時もたっぷりです。たっぷりで、まあ、なんでたっぷりかっていうと、この内側です。はい、裏返してみてください。この裏返し、ほら、この裏返してみると、ほら、染まってないんですよ、このように。はい、染まってないんです。はい、ですのでこれ自分の髪でも同じことが言えます。あんだけたっぷり塗ったのに、この内側の毛、中側が染まってないっていうことになりますので、はい、ぜひですね、この内側もしっかり塗るんだぞという、はい、イメージですね。はい、しっかり持ってください。で、その対応策としたら、よく溶かすことです。これ溶かす、はい、これ溶かす、溶かすことによってこの内側ですね、この内側にもしっかり浸透してきます。はい、よく溶かして内側にも染めるイメージです。はい、でさらに確認として、こう反対側裏返す、まあ、ご自身の髪だったら揉み込んでもらったりとか溶かしてもらったりとか、はい、していただく。はい、そうするとよく溶かすと、このようにほら濡れてますよね。はい、ですので溶かしてたっぷり塗ってあげれば内側も綺麗に染まりますので、ぜひですね、こうやってよく溶かしながらたっぷりです。はい、たっぷり、はい、溶かしてたっぷり塗る。はい、はい、いかがでしょうか。このようにたっぷり塗ることで、こう毛髪のこう染めムラがなくなりますので、ぜひたっぷり塗って溶かしながら塗ってってあげると綺麗に仕上がります。はい、でエンシェールズカラーバターの公式サイトでは、塗布したら15分から20分時間を置かせていただくんです。ラップしてね、ラップして15分から20分時間を置かせていただくんですけど、今回は20分時間を置かせていただいて流して仕上げてみますんで、ぜひ最後までご視聴よろしくお願いします。最後までご視聴いただくと、エンシェールズカラーバターのフラッシュピンクの金髪と白髪に対して染め比べた仕上がりがドンピシャで分かりますんで、ぜひ最後までご視聴よろしくお願いします。ご視聴いただきありがとうございます。ぜひですね、チャンネル登録よろしくお願いします。イエーイのイエーイ、ありがとうございます。はい、それでは流して仕上げてみました。エンシェールズカラーバターのフラッシュピンクを使って金髪と白髪に染め比べてみました。はい、それでは仕上がり早速見ていただきたいと思います。
まず金髪に対してです。はい、こちら金髪に対してフラッシュピンク、はい、染めるとこんな感じになりました。はい、いかがでしょうか。はい、綺麗に染まってます。はい、フラッシュピンク、はい、いかがでしょうか。よく見て感じてみてください。金髪に対してフラッシュピンク染めるとこんな感じ、ほら綺麗に染まってます。はい、フラッシュピンク、はい、こんな感じです。はい、で白髪に対してフラッシュピンク、はい、こんな感じ。はい、白髪に対してフラッシュピンク染めるとこんな感じに、結構フラッシュなピンクです。はい、いかがでしょうか。はい、よく見て感じてみてください。はい、フラッシュピンク綺麗に染まってます。はい、白髪に対してフラッシュピンクいかがでしょうか。はい、こんな感じ。はい、綺麗に染まってますね。はい、はい、それではフラッシュピンク仕上がり見ていただきます。はい、それではフラッシュピンクいかがでしょうか。はい、フラッシュピンク金髪に対して染めるこんな感じ。はい、こんな感じで白髪に対して染めるとこんな感じ。はい、いかがでしょうか。フラッシュピンク、はい、金髪も白髪も、はい、綺麗に染まってます。はい、いかがでしょうか。よく見て感じてみてください。はい、それでは次に比較させていただきます。はい、それでは比較させていただきます。いかがでしょうか。はい、こちら金髪です。はい、フラッシュピンクで染めると、はい、こんな感じ。はい、いかがでしょうか。で、こちら白髪です。はい、ビフォーでフラッシュピンクで染めるとこんな感じ。はい、よく見て感じてみてください。はい、フラッシュピンク、はい、こんな感じ。はい、いかがでしょうか。綺麗に染まってます。綺麗に染まってますね。はい、いい感じ。はい、フラッシュピンク綺麗に染まってます。はい、それでは見ていただきましょう。はい、いかがでしょうか。はい、ほらこんな感じ。金髪に対してフラッシュピンク、はい、ほらね、綺麗に染まってますね。はい、白髪に対して、次は白髪に対して、はい、白髪に対してほら綺麗に染まってる。はい、はい、フラッシュピンク、エイシェルズカラーバターフラッシュピンク、金髪に対しても白髪に対しても綺麗に染まってます。ご視聴いただきありがとうございます。ぜひですね、チャンネル登録よろしくお願いします。イエーイのイエーイ。はい、いかがでしょうか。はい、金髪に対してと白髪に対して、ほらフラッシュピンク、ね、よく見て感じてみてください。綺麗に染まってます。はい、綺麗に染まってます。ありがとうございます。イエーイのイエーイ。ありがとうございます。